こんにちは、モンチーパンダガラスのモーさんです。初めての色になりますが、動画ナンバー緑色の200です。トンボ玉教室を始めます。場所は静岡県と愛知県を予定しています。教室の詳細は動画緑色の202で発表しますので、よろしくお願いします。トンボ玉教室を開催できる場所を探しています。愛知県、岐阜県、三重県あたりでご協力いただける場所を探しております。今回の動画緑色の200では、モンチーパンダガラス未発表作品の紹介をします。今回の動画はトンボ玉の作り方ではなく作品の紹介です。試作段階の作品ではありますが、ご覧ください。今回紹介する作品は今からお話しする物語に直結しています。物語を見てからガラス作品を見ていただけると理解が深まると思います。ガラス作品のみを見たい場合は6分30秒あたりまでジャンプしてください。こちらは今からお話しする物語に登場するパンダです。このパンダは全身がガラスでできています。左側、髪型がモンキーカットになっているパンダの名前はモンチーパンダです。右側、普通の髪型のパンダの名前はチャットパンダです。モンチーパンダとチャットパンダは私、モーさんの心の中に住んでいるパンダです。モーさんの友達でもあり、相談相手でもあります。制作で行き詰まった時に相談できる頼りになる存在です。では、ここから物語が始まります。モンチーパンダシリーズ、クラゲ計画。ある日、モーさんは、モンチーパンダとチャットパンダに相談しました。ガラスでクラゲを作りたいんだけど、どうやって作ればよいだろうか。作り方を教えてほしい。モンチーパンダとチャットパンダは答えます。クラゲといえばこの足が特徴的だ。この足を表現できればクラゲが作れるはずだ。手足がくねくねっと伸びればクラゲっぽくなるのではないか。きっとクラゲになるはず。とりあえず手足を伸ばしてみることにしました。作業開始です。モンチーパンダが左腕を溶岩の中に入れています。長い時間入れると腕が溶けてしまうので入れすぎには注意です。程よく柔らかくなったら外に出して勢いよく振ります。遠心力で伸ばします。遠心力の効果で腕が伸びていきます。左腕が伸びました。次は右腕と両足を伸ばします。右腕と両足を溶岩に入れて温めて伸ばします。タイミングが大切です。程よく柔らかくなったところで引っ張り出します。右腕と両足を伸ばすことができました。クラゲが完成です。と言いたいところですが、これをクラゲというには無理がありそうです。モンチーパンダとチャットパンダはしばらく考えます。海へ行くことにしました。海へ行って本物のクラゲを見れば何かアイデアが思い浮かぶかもしれません。浮き輪をロープで結んでイカダを作り、川を下って海を目指します。イカダが完成しました。イカダに乗ったモンチーパンダが川を下り、海を目指します。チャットパンダは溶岩工房でお留守番です。しかし、100メートルも進まないうちに岩にぶつかって浮き輪のイカダが壊れてしまいました。チャットパンダがモンチーパンダを助けます。川の中から岸へ引っ張り上げます。モンチーパンダは浮き輪が流されないように握りしめています。しかし、7個あった浮き輪は2個になってしまいました。2人で海を目指すことにしました。イカダは壊れましたが、浮き輪一つで十分なようです。モンチーパンダとチャットパンダは、それぞれ浮き輪一つに乗って川を下ります。海に到着しました。
しかしクラゲが見当たりません。しばらく海をさまよってクラゲを探します。クラゲを探しながら海にぷかぷか浮かんでいるときに、ふとひらめきました。体を切り離して頭に細引きをたくさん差し込めばクラゲが作れるのではないか。アイデアが思いついたので、溶岩工房に戻ることにします。せっかく海まで来ましたが、クラゲに会うことは諦めました。溶岩工房に戻りました。ガラスを柔らかくして伸ばしています。細引きを作っています。細引きをたくさん作って頭に差し込みます。ロープで頭を岩に固定します。溶岩で首を溶かして頭と体を切り離します。先ほど作った細引きを頭に差し込みます。この細いガラス棒が足になります。クラゲが完成です。クラゲに会うために海まで行きましたが、クラゲには会えませんでした。しかし、クラゲを探しながら海にぷかぷか浮かんでいるときに思いついた方法でクラゲを作ることができました。これで物語は終わりです。では、ここからガラスで作った作品を紹介します。改めてお伝えしますが、使用した材料はきなりガラスと佐竹ガラスです。今の物語に出てきた場面をいくつかガラスで作ったので紹介していきます。こちらは透明ガラスの中に閉じ込めたモンチーパンダです。物語のどの場面というわけではありませんが、モンチーパンダを透明で覆った作品です。寸法です。こちらは溶岩で手足を伸ばした場面です。寸法です。溶岩で手足を伸ばした場面をガラスで作ってみました。モンチーパンダの左腕をチャットパンダが握りしめて溶岩の中から引っ張り出している場面です。試作品なので裏は少し汚く管理番号が書いてあります。物語の場面に近い感じで作れたと思います。こちらも同じく溶岩で手足を伸ばす場面ですが、モンチーパンダだけを切り出して作ってみました。物語の絵とは色が違いますが、体を透明にしてガラスっぽさを強調してみました。目の位置や大きさにより表情が大きく変わります。左手をループにして紐などを通せるようにしました。頭の裏にはモンチーパンダの文字を入れました。チャットパンダの手足が伸びる場面は物語の中にはありませんが、作ってみました。こちらは海へ出発する場面です。3、4の2つを紹介します。3から紹介します。寸法です。浮き輪のいかだにモンチーパンダが乗っている場面です。物語の中では浮き輪は7個ですが、このガラス作品では5個です。最初は浮き輪7個で制作していたのですが、失敗が続いたので、7個から5個に数を減らしました。数を減らすことにより作りやすくしています。モンチーパンダの体の下側の浮き輪ですが、ガラス作品では体の下側に浮き輪は入っていません。次は4を紹介します。こちらの浮き輪は6個です。寸法です。物語の中の浮き輪は7個ですが、このガラス作品の浮き輪は6個です。先ほどと同様、モンチーパンダの体の下には浮き輪はありません。作りやすくするために変更しました。数を減らすことにより作りやすくしています。改めまして物語の中の浮き輪は7個ですが、3は浮き輪5個、4は浮き輪6個です。こちらはイカダが壊れる場面です。5、6、7の3個紹介します。
5から紹介します。寸法です。岩にぶつかっていかだが壊れた場面です。岩にぶつかった衝撃と水流により浮き輪が変形しています。水流で手足がゆらゆら揺れる感じも表現できたかと思います。次は6を紹介します。寸法です。先ほどの5と比較すると岩が小さめです。5と同様、手足が揺れる感じと浮き輪が変形している感じを表現できたかと思います。次は7を紹介します。寸法です。物語の浮き輪は3個でしたが、ここでは2個です。岩も小さめです。改めまして、6、7は岩が小さめです。7のみ浮き輪が2個です。こちらはイカダが壊れた後、モンチーパンダが川から救助される場面です。寸法です。チャットパンダがモンチーパンダの左足を握って岸へ引っ張り上げています。モンチーパンダは腕と足を浮き輪に巻きつけて浮き輪が流れないようにしています。物語の場面に近い感じで作れたと思います。こちらは2人で海を目指す場面です。9、10、11の3個紹介します。9から紹介します。寸法です。物語の場面に近い感じで作れたと思いますが、川の色がほとんどないので、もう少し色を入れても良かったかと思います。次は10を紹介します。寸法です。こちらは川の色がはっきり入っています。物語の場面に近い感じで作れたと思います。次は11を紹介します。寸法です。こちらも川の色がはっきり入っています。物語の場面に近い感じで作れたと思いますが、チャットパンダのお尻が浮き輪にしっかり入っていません。こちらは海に到着した場面です。12、13、14の3個紹介します。12から紹介します。寸法です。物語の中では片手で2つの浮き輪を持っていましたが、ガラス作品では両手に1つずつの浮き輪を持っています。制作の都合です。作りやすくするために持ち方を変更しました。次は13を紹介します。寸法です。先ほどの12とほぼ同じですが、浮き輪の色が違います。先ほども言いましたが、物語の中では片手で2つの浮き輪を持っていましたが、ガラス作品では両手に1つずつの浮き輪を持っています。制作の都合です。作りやすくするために持ち方を変更しました。14を紹介します。寸法です。物語に出てこない場面です。浮き輪を海岸に置いて手ぶらでクラゲを探しているところを想定して作りました。すごくシンプルなので、モンチーパンダの足元に海藻などを入れたら良いかなと思いました。改めまして14だけは物語に出てこない場面です。こちらは頭と体を切り離す場面です。寸法です。この作品のみ大きなサイズです。物語の場面では浮き輪がありますが、ガラス作品では浮き輪がありません。溶岩の赤色ですが、血が出ているみたいに見えるので、そのあたりの表現が難しく感じております。血ではなく溶岩に見せるにはどうしたらよいか考え中です。先ほどお伝えしましたが、
この作品だけが他に比べてサイズが大きいです。直径は約50ミリあります。こちらはクラゲが完成した場面です。寸法です。直径約30ミリです。今まで紹介してきた中で最も小さいサイズです。物語の場面に近い感じで作れたと思います。こちらは物語の中には出てこないクラゲです。17、18の2個紹介します。17から紹介します。寸法です。直径約30ミリです。先ほども言いましたが、物語には出てこないクラゲです。頭が半透明で覆われているクラゲを表現してみました。次は18を紹介します。寸法です。直径約30ミリです。こちらのクラゲも物語に出てこないクラゲです。頭が不透明で覆われているクラゲを表現してみました。今回はモンチーパンダシリーズのクラゲ計画を紹介しました。その他にも計画があります。その中からカエル計画とキノコ計画の一部をご紹介します。こちらはカエル計画の作品です。緑色のカエルを表現しています。直径約30ミリです。寸法です。こちらもカエル計画の作品です。黄色のカエルを表現しています。直径約30ミリです。寸法です。こちらもカエル計画の作品です。モンチーパンダがカエルになっています。直径約30ミリです。寸法です。こちらもカエル計画の作品です。モンチーパンダがカエルになっています。直径約30ミリです。寸法です。こちらもカエル計画の作品です。カエルの卵を手に持っています。こちらの直径は約40ミリです。寸法です。こちらはキノコ計画の作品です。キノコの上にモンチーパンダが座っています。直径約30ミリです。寸法です。こちらもキノコ計画の作品です。モンチーパンダ自身が隣のキノコに倣ってキノコになりきっています。キノコの真似をしています。直径約30ミリです。寸法です。こちらもキノコ計画の作品です。モンチーパンダがキノコになっています。キノコになりきっています。キノコの真似をしています。直径約30ミリです。寸法です。こちらもキノコ計画の作品です。こちらもモンチーパンダ自身がキノコになりきっています。キノコの真似をしています。直径約30ミリです。寸法です。先ほど紹介したものと同じ画像ですが、寸法はこんな感じです。これでガラス作品の紹介は終わります。ここからはモンチーパンダとチャットパンダの詳細を紹介します。物語の最初でもお伝えしましたが、
モンチーパンダとチャットパンダは全身がガラスでできているパンダです。モーさんの心の中に住んでいるパンダです。モンチーパンダが髪型をモンキーカットにしている理由を説明します。モンチーパンダがまだ普通の髪型だった頃の話です。リンゴを食べたかったのですが、パンダが木に登ると重みで木が折れてしまいます。木を折らずにリンゴを食べる方法がないものかと考えているときに、お猿さんが現れ、リンゴを取ってくれました。このお猿さんは毎年現れて、リンゴをパンダに与えてくれました。このお猿さんへの感謝と敬意の気持ちから、パンダはお猿さんの髪型を真似しました。これが髪型をモンキーカットにした理由です。お猿さんの髪型をしたパンダは、斬新で素晴らしいという意見もありましたが、多くのパンダからは不評でした。パンダらしくない髪型だ。パンダの伝統に反している。不良パンダだ。などの意見を持った反対派が多く存在しました。この反対派の影響は、後にモンチーパンダの名前に関係することになります。モンチーパンダとチャットパンダの名前について説明します。上側、モンチーパンダの名前から説明します。髪型がモンキーカットなので、最初の頃はモンキーパンダと呼ばれていました。しかし、お猿さんの髪型を真似したモンキーカットをよく思わない反対派は、モンキーパンダのことをわざとモンチェーパンダと呼びました。チェ、気に入らない時のチェという言葉をわざと入れ込んで呼んだのです。モンキーパンダをわざとモンチェパンダと呼んだのです。それがいつしかモンチェモンチェモンチェモンチーモンチーモンチーパンダ、モンチーパンダとして定着しました。これがモンチーパンダの名前になった理由です。モンキーカットをよく思わない反対派の影響を受けてできた名前と言えます。次に下側のチャットパンダの名前について説明します。チャットパンダはそもそも普通のパンダなので、普通にパンダと呼ばれていました。しかし、モンチーパンダが現れたことにより、モンチーパンダ反対派は、モンチーパンダと普通のパンダを区別するようになりました。モンチーパンダは不良パンダとして位置づけられ、普通のパンダは不良ではない、ちゃんとしたパンダとして位置づけられました。そのため、普通のパンダには、ちゃんとしたという言葉を付け加えて、ちゃんとしたパンダと呼ぶようになりました。それがいつしか、ちゃんとしたパンダ、ちゃんとチャットパンダ、チャットパンダとして名前が定着しました。これがチャットパンダの名前になった理由です。チャットパンダの名前も、モンチーパンダ反対派の影響を受けてできた名前と言えます。以上でモンチーパンダとチャットパンダの名前についての説明を終わります。こちらは両方ともモンチーパンダです。顔の違いはヒゲです。ヒゲを剃った時が右側です。ヒゲが生えている時は左側です。次回の動画緑色の201では、モンチーパンダガラス過去の作品を紹介する予定です。202では、トンボ玉教室の詳細を紹介する予定です。これで動画ナンバー200を終わります。